今回は新型タンドカスタムファンクロス専用の保護パーツを一気に紹介していきます。納車したてのタンドをきれいに乗り続けた方は必見の動画ですよ。どうも、サンマイプロデュースのジンです。今回は当店で販売している新型タンドカスタムファンクロス専用の保護パーツを2つ紹介していきます。まず操縦箇所を見ていきましょう。レッツゴー。まずはこちらですね、見てください。サイドステップ部分です。ここは一番傷がついてしまうところですよね。気をつけていってもいつの間にか白い擦り傷とかがついていますよね。運転席側はまだオーナー様が乗るほどが多いと思うので、気にしてるうちはまだ傷つかないと思うんですけど、助手席だったり後部座席とかは皆が乗るときにわざわざここの部分を気にしたいのでガリガリになっちゃいますよね。特に後部座席とかはお子さんがいる方はがっつり踏んで上がるので、ミトソ樹脂のままだと傷がつくのは絶対に避けれないですよね。N版のステップを見たら分かるように傷がつくんですよね、汚れたり。そんな嫌な傷から車体を守ってくれるのがじゃーん、こちらのサイドステップスカーフプレートです。それではパーツを装着していきます。はい、装着してきました。見てください。こちらはどんな車種でも大人気のパーツ、サイドスカーフプレートです。こちらはフロント部分のパーツですね、見てください。フロントパーツのデザインはこんな感じになっていますね。シルバーだけではのっぺりしたイメージになってしまうので、アクセントとしてこちらのスピード止めと模様を追加することで見た目にメリハリができるよう設計しています。さらにこういった金属だけになってしまうと水がついたりした時にかなり滑りやすくなってしまうんですけど、この足が当たりやすい箇所は滑り止めがあることで濡れても安全に乗り降りすることができますね。次はリアパーツのデザインを見ていきましょう。リアパーツのデザインはこんなデザインになっていますね。フロントは滑り止めが2つラインがあったと思うんですけど、リア側は水ラインになっていますね。ここを水ラインにした理由はパーツが太いのはもちろんですし、さらにこういったシルバーラインを追加することでもっとスタイリッシュな感じを表現できるようにデザインしました。純正形状に合わせてデザインしているので純正形状を生かしたドレスアップをすることができます。助手席側はピラーレスになっているので、このようにパーツもパネルごとに分けてきれいに平らになるように設計しています。次に運転席側のデザインを見ていきましょう。はい、運転席側はこんな感じですね、見てください。運転席側のパーツはこんなデザインになっていますね。こちらがフロントですね、2ピースになっていますね。そして後ろを見ていきましょう。後ろデザインはこんな感じですね、シンプルで1ピースになりますね。素材は高品質ステンレスサッサムを使用しているので耐久性耐食性にとても優れていますよ。表面はヘアライン加工を施しているので、万が一パーツに傷がついてしまったとしても目立ちにくくなっていますね。カラーはシルバーヘアラインとブラックヘアラインの2色をご用意しております。今回装着しているのはシルバーヘアラインです。ブラックヘアラインのイメージも見た方はイメージとかも統合しているので右上のリンクからチェックしてみてください。次はラゲージ部分に装着するパーツなのでラゲージ部分に移動しましょう。レッツゴー。はい、ラゲージ部分に来ました、見てください。ラゲージ入り口部分のこの樹脂部分ですね、ここは荷物積み下ろし地に捨てしまったり傷がつきやすい部分ですよね。当店ではこの部分を保護するパーツを開発しました。それでは早速装着していきます。はい、装着してきました、見てください。こちらですね、こちらは新型タンドカスタムファンクロス、こちらにもお取り付けいただけるラゲージスカーフレートというパーツです。こちらのパーツを装着することで荷物の積み下ろし地につきやすい傷から車体を保護することができます。こちらもデザインは装着前の純正樹脂部分と合わせて設計しているので後付け感のないスタイリッシュの見た目に仕上がっています。こちらの素材はサイドスカーフプレートと同じ高品質ステンレス素材サッサムロンで作成しています。表面は見てください、表面はもちろん傷の目立ちにくいヘアライン加工をしています。カラーはこちらもシルバーヘアラインとブラックヘアライン2色をご用意しております。今回装着しているカラーはシルバーヘアラインです。
こちらもイメージ動画を投稿しているので、ブラックヘアのイメージも見たい方はぜひチェックしてみてくださいね。ラケッジスカーフォイルとサイドスカーフォイル、どちらか片方の装着ももちろんいいですが、見た目的にも機能的にもセットで装着すると統一感があっておすすめです。はい、いかがだったでしょうか。見た目的のドレスアップも大事ですが、こういった保護するパーツはぜひ愛車が傷つく前に装着していただきたいです。ドレスアップ効果もありますしね。今回紹介した2つの保護パーツはサンバプロデュース各店舗で販売しているので、気になった方はぜひ概要欄にあるリンクからチェックしてみてください。こちら車種に限らず移動車種のカスタムパーツも販売しているので、そちらもぜひチェックしてみてください。チャンネル登録していただければ、あなた愛車にニアカスパーツやメニュー商品が見つかるかもしれません。通知ボタンも忘れずに、高評価もよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。それでは次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。